大新工業さんの三重の工場にやってきました。僕が使っている充電器の専用パーツを作らせていただけるということで、あ、逆曲げちゃったはい、皆さんこんにちは、きつけです。今回は大新工業さんの工場に来ております。よいしょ、じゃあちょっとサクッと自己紹介からお願いします。大新工業の鶴見と申します。私は普段 EC サイトで商品をお客様に販売していく企画とか商品開発などなどやっております。どうぞよろしくお願いします。お願いします。大新工業株式会社鈴鹿工場の工場長をしてます、柴田と申します。よろしくお願いします。よろしくお願いします。今回取材させていただいた大新工業さんなんですけれども、主な製品は鉄で作られているオフィス用の家具を製作されております。作るものの規模も大小様々で、こんな感じのね、カウンターだったりキャビネット、ロッカーやシェルフなんかもね製作されております。このね、大新工業の様々なプロダクトが生み出されているのが今回ね取材させていただいている三重の工場となっております。今回はデザイン性と耐久性を兼ね備えた家具を作れる設備を使って、こちらのアンカーの727チャージングステーションという薄いね充電器があるんですけれども、こちらのね専用のトレイを作っていきたいと思います。で、今回のちょっと全体の構想というか流れをちょっとお聞きしたいんですけど、はい、どんな感じで工場を回るかっていうのをちょっと教えていただいてもいいですか。はい、事前に、どんなものを作るかというのは、ご相談させていただいて、はい、で、図面が用意されまして、でその図面通りに切断加工だけは、しておいてあります。はい、でその切断加工を実際に曲げて加工、プレス機で曲げていただいて、その曲げたものを、実際にこう塗装してもらうということを今日はしていただこうと思ってます。ありがとうございます。いや、めちゃくちゃ貴重な機会です。本当に何個か作って視聴者さんにもねプレゼントできると思いますので、よかったらね動画最後まで見て、プレゼント情報もね最後までね見ていってください。はい、ということで早速やっていきましょう。まず今日はアンカーの僕が使っている充電器の専用パーツを作らせていただけるということで、それのね製造工程を実際に見ていきたいと思います。鉄どうやって作るとか、曲げとか塗装とかもできるみたいなんで、ちょっといろいろね体験させていただきたいと思います。やっていきましょう。曲げ、曲げのエースか、曲げの職人さんですか。曲げのプロ、金沢。はい、金沢と申します。よろしくお願いします。お願いします。こちら、プレスブレーキと呼ばれる、それでは鉄板等を、曲げる機械となっております。で、これは数字、これ HT8025NT という機械になっておりまして、長さが2500mm で、この80というのがいわゆるこの鉄板というかける力、80トンの力で曲げることが可能な機械となっております。ちょっと1枚じゃあ僕がデモンストレーションします。そんな感じで、では1枚ちょっと金沢が曲げますんで、その後に木助さん2つ作ってもらうという流れで、ありがとうございます。はい、できればと思いますので。いきます。はい。これ今角度を見てますね。はい。90度の土で出て今、この角度が甘かったら、ちょっと数値を調整して、微調整を入れる、大事ですもんね、これ角度出てるか出てないか。ここが出ないと全体の寸法が変わってくるので。そうですね。綺麗。こちらで鑑定品となります。はい、ただちゃんと図面通りの寸法が出ているかのチェックを行います。はい、今これだいたい90.9ぐらい、はい、0.1mm のパタッと、はいはい、なるほど。もう20のほぼほぼちょうど、ちょっと 0.1 近いですけど、これも 20.9 で 0.1mm のパタ、こちらでもほぼほぼ図面通り、うちの許容範囲内となります。なんかコツとかありますか、曲げるときに。コツで言うと、僕らはもう手の感覚を置いた時のちょっとこう上に向いたりとか、下に向くだけでも当たる位置が変わりますので、こうコンと置いたうちにこのこういうに当たる感覚を、なるほど、掴むことが大事なのかなと思います。ここが平行じゃないとちゃんとまっすぐ曲がらないってことですもんね。で、寸法通りに曲がらない。なるほど。
これはどうやってやったらいいですか？最初は方向見て、ここは曲げ線になりますので、ここですね、間違えます、うん、向きがややこしくなるな。こっち向きで合ってるかな。 20.8mm OK。 これ向きがわからんくなる向きわからんくなるわ。おお、20mm ちょうどぐらいぴったりです。あ、逆曲げちゃった逆曲げちゃった。これこれ逆曲げたらどうするんですか？逆曲げちゃったんですけど、やばい、逆曲げてしまった。あれ、当てる、あ、大丈夫ですか？当てます。あ、当てました。あ、当てた、当てました。焦ったはい、3個目、2個目か、2個目できました。これで合計3個ですね。はい、こんな感じで曲げやってみたんですけど、やっぱ角度、曲げる方向とか考えながらやらないといけないので、僕はね、ちょっと難しいなと思いましたけど、寸法は結構綺麗に出てるんじゃないかなと思います。うん、89なんで、90が正解なんで、いい感じじゃないでしょうか。ということで、これからね、塗装につながります。じゃあゴー。焦った、逆曲げたかと思った色を塗装を塗っていくために、はい、このハンガーに吊るして、はい、でそれが、まあ、あの水洗で、うん、まあ、汚れを最初取って色塗りやすい状態にして、うん、で塗装ガンで色塗ってもらって、うん、それを、まあ、釜に入れて焼き付けて色を乗せていくという工程ですね。塗装のために吊るすという、そうですね、多分ハンガーに吊ったりして、うん、いろんな塗装はやっていくケースがほとんどだと思うので、それが、まあ、実際に手動で動かして吊ってっていうやるケースもあれば、こういう機械のコンベヤーに乗せて取っていくって、うん、塗っていくっていうケースもありますので、うん、まあ、そしたらもう単純にここに、まあ、ハンガーあるんで、はい、これで、まあ、ほんま大体ですけど、こことここでかけて、はい、ここで吊りかける作業としては、なるほど、はい、まあ、ちょっと難易度は低い方がいいかなっていうことで、うん、ワンハンガーに1個でいきます。はい、これでハンガーかけて今から塗装って感じですね。今1個やからめっちゃ簡単やけど、複数やったら大変なんです。ここら辺ですね。まずこれ1個目、ここら辺か。できました、3つこれ普段はどういうものを吊り下げたりしてるんですか？普段は、まあ、後ろ、まあ、普段というか、はい、塗装されるものはすべてここで吊りかかっていくスタートのとこなんで、なるほど、まあ、この後ろに並んでる本体、うん、このでっかい本体もこの後行きますし、はい、まあ、今かけてもらったみたいな、ああいう小さいものとかっていうのも、まあ、大進工業で塗装をするものはすべてここでかかってる、うん、なるほど。だから本当にちっちゃいやつだと、もうこんなもう 50mm×50mm ぐらいのやつをここに全部で25個とかかけたりすることもあれば、1台 100kg ぐらいの重たいやつとかも全部ここでかけて、大変です。流れてる今のやつやったらちっちゃいからめっちゃすぐできますけど、こういうのやったら、でもあれも多分量産でたくさん作るよってなると、はい、ここにどうでしょう、4人とか5人ぐらい、あ、もうずっとこうかけて、もうここからスタートしてどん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 、あ、やっぱそのチームワーク的なのも大事なんですね。そうですね、いっぱいやるってなると、まあ、横の人間と意思の疎通取りながら、うん、まあ、この人がちょっと遅れてるから手伝ってあげるっていうのをしながらやっていかないと、ここはうまく回っていかない。ああ、そうなんですね。ありがとうございます。お邪魔します。こんにちは、お願いします。これ上にいるんですよ。はい、でこの距離が落ちてこないのかな。おー、はい、これは何で、パウダーで塗ってるんですか？これはね、あの塗料の粉があって、はい、この粉自体に電気を帯びさせて、はい、静電気でくっつけてるんです。ああ、なるほど。でもね、あまり近づけすぎると電気が反発して、ああやってちょっとボコボコってなったり、あの肌荒れみたいになるんだけど、一回、はい、一回まず横からですよ。はい、こん
まあ、こんな感じです。ただそれぐらいですね。こっちももう一回できます。はい、はい、もうちょっと、もうちょっと待ってね。これだと多分薄いぐらいかな。はい、もうちょっと近くでもいいってこと。すごい。なるべく平行に動かす。そうそうそう。はい。で、全体に。ゆっくり、もっとゆっくり、もっとゆっくり。このまま伸びる。すごい。え、あと距離も変わるから。そうそう難しいですね。で本来なら僕らはこのコンビアが動きながらやってる。今は止まっとるもん。動きながらやってるんですか。やば。止まっても難しいのに。はい、初めて塗りましたこれ。僕もこの会社で初めて。そうなんです。ありがとうございます。あとはまあ焼いてどんな具合になるかは、はい、1時間後ぐらいに上に上がるんで。はいはい、ありがとうございます。塗装がすごいのよ、みんなあの高いところでずっと動いてるものをきれいに塗装していくのはマジで職人よ。あれむずすぎるわ。で今さっき塗装したものを今から1時間ぐらいかけて焼く作業をしてもらいます。まあ、それで焼いてちゃんとね色がつくっていう感じですかね。で焼いた後に完成品ね見てみたいと思います。うわやばい、楽しみだ。基本的にまず材料で鉄板鋼板が入ってます。それを、まあ、打ち抜き工程ということで必要な形にこう切り落としていくと、うん、僕たちがなんか鉄の商品買って、はい、なんかこれちょっとあの色変えたいなってなったらその前処理でどういう感じのことをしたらいいんですか。はい、もう例えばこう塗装したものを塗り塗装するときには、はい、下地自体はある程度も処理されているので、はい、あのこの上にペーパーやすりで、はい、こう表面をちょっと荒らして、うんうんうん、で荒すぎると今度はその綺麗に塗装できないので、はい、結構細かめのバンデのやつでこう荒らして、はい、荒らしてそれからシンナーとかでこうしっかり拭き取った後で、うん、こうペンキ塗ったりとかするんですよ。なるほど、ありがとうございます。ツルツルの状態でやるとね、またペロッと剥がれたりとか。そうですよね。そうなんです既存の客さんに言ったらあんまり大振りできないですよ。企業としてあんまりそこに大振りできないっていう確かにいろんなところがある。そうですね、今までのその役割を守りつつ新しいところに挑戦していくっていうのが絶妙に難しい。確かに下で塗料塗った塗料半、製品がこう2階に上がって、はい、このネズミ色の中が焼き付け乾燥炉というところで、はい、ここで、今日の塗料ですと160度で20分間焼き付けると、まあ、弊社の粉体塗装というの塗装を行ってるんですけども、プラスチックの粉がついてるんですけども、粉が溶解して溶けて、でそのまま熱を加えてると今度硬化剤が働いて今度固まり出して、それでこう皆さんのしている塗装面が出来上がる形になります。今流れてるのは、弊社でいう V94 の 18H というこの収納庫本体ですね、はい、ここに洗い直せるとして扉をつけて、それでこう商品を作っていく形になります。でここはちょうど塗装検査で、まあ、塗装の仕上がり状態を確認して、はい、それで、まあ、コンベアから荷物を下ろす場所になります。これも重いんじゃないですか、商品自体も。ね、これで30キロぐらいありますね。はい。電車の中ですと2番目に大きい商品ですね。一番大きいのは2100ミリ、2メーターぐらいありますので、これはあの1800、1770ぐらいのサイズですね。これで1日何個ぐらい出来上がるんですか。この商品ですとちょっと棚板が多いんで、はい、どうだろうな、400台ぐらいは。400台、1日。すごい。1日400台。おお、はい、これこう棚板をセット、はい、すごい、現地で棚板外してこうセットしますので、下の方に全部4枚棚板入れてですね、はい、4枚棚板入れてセットして、扉を入れて、まあ、こちらの方、すごい、出来上がると最後検査が入る。もうここで全部出来上がるんですね。そうですね、はい、すごい。では最終組み立ての工程になります。うんうんうん、
出来たてほやほや出来たてほやほやのお菓子は聞いたことありますけど出来たてほやほやのロッカーは聞いたことないです。おお、すごいなぁ。ちょっと出来たてほやほや触っとこう、はい、どうぞ。冷えてますんで大丈夫です。うわすごい。うわいいですね。この取っ手がちょっとこうなるのがいいですね。そうですね、小さい動きでこうしっかりとこの、あ、その下までロックが、まあ、ラッチと呼ばれるこう地震とかでも勝手に開かないようにですね、あ、仮施錠がつくんですね。これがいいですね。小さい動きでこう結構しっかりと、素晴らしい。結構こういったのはあのこうシャフトがあってこういう構造体で動くんですけど、はい、まあ、こういうのも丸見せするのはちょっとあんまりかっこ悪いので、はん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 、こうできる限りこう見えないで、ね、そうですね、カバーがついてる、はい、カバーもここでつけてるんです。そうです、はい、木目塗装、ほう、これ見た感じ質感木に見えてる、木ですね、完全にスチールに塗装してると。ちょっと触っていいですか。ほんまや、見た、触ったら冷たいからちゃんとスチールですね。すごい、すごいですね、これ。これシートを貼ってるんじゃなくて塗装なんですか。そうです。え、どうやって塗装してるんですか、これ。これはそういう、実はその専門会社があるんで、なるほど、まあ、岐阜の方の、岐阜の工場で塗ってもらってるっていう。すごい、え、こんなんがあるんや。いや、これ面白いですね、すごい。なんかもうバグりますね、目と触った時の感覚が。え、これは何なんですか。これはあの、まあ、扉ですね。あ、扉、なるほど。扉がちょっとサイズがちっちゃいんですね。なるほど、なるほど。だいたい6ミクロンぐらいですか。60ミクロン。そうですね、今日の塗料ですと、まあ、最低60ミクロン以上。60ミクロン、ミクロン、そうです、ミクロン、10のマイナス6乗のメーター0.1 以下。 0.06 ミリ、 0.06 ミリ。あ、厚さですか。はい、あ、厚さ、薄いんですね、めっちゃ。こういう素子を測る、はい、72.5 ミクロン、はいはい、いやー、できてきました。出来上がりました、ついに撮る瞬間です。な、謎にプレッシャーを感じるという。まず1個目、はい、あ、すみません、ありがとうございます。2個目、いい感じです。ありがとうございます。回収、3個目回収。ああ、危ない。ありがとうございます。あ、ありがとうございます。ありがとうございます。出来上がりました。こんな感じでございます。実際にちょっと商品に合うか後で見てみたいと思います。こっちが自分で折ったバージョンで、こっちが自分で塗ったバージョンです。あ、でもこれも結構綺麗に塗れてます、いい感じ。膜は測ってみます。何ミリか、何ミリか。いや、怖いなこれ。166、1ミリ以上。85、うわ、こっちはプロです、やっぱ。アマがやると2倍になります。アマチュアがやると厚さが2倍になる、塗料の。ちょっと贅沢品になりましたね、こっちが。ちょっと贅沢品ができました。ありがとうございます、はい、ありがとうございました。今こちらがさっき曲げたり塗装したりしたものなんですけど、これ何のために作ってたかっていうと、このね、僕が普段使っている充電器にぴったり合わせるために今回製作しました。これアンカーの727チャージングステーションっていう商品なんですけど、これ普段ね、デスクの裏側にこういう感じで貼り付けて使ってまして、今回ですね、これをぴったり貼り付けれる用のトレイを作りました。これぴったりでございます、コンセント部分とか。で、これ裏側にね、デスクの裏側にこういう風に貼れるようになってるので、はい、こういう感じでね、ぴったりついて、デスク裏にスマートにね、充電器を置くことができます。これ神商品でしょ、マジで。まあ、デスクのトレイ、今回これを6個ぐらい、こんな感じで6個ぐらい製作しまして、黒色が僕が塗装したもので、白色が、自分で折ったものになります。これ塗装したバージョンと折ったバージョンがちょっと違うんですけど、これは今回僕黒色をね、ちょっと使用したいと思いますので、大新さんの方からプレゼント企画ということでいいのかな、はい、プレゼント企画で、よかったら受け取ってください。はい、ここで皆さんに大ニュースです。僕がですね、大新さんにお願いしたところ、なんとですね、トレイだけではなくこちらの充電器もセットでプレゼントしていただけるようです。
拍手。当選者の方は黒か白選べるようになっています。ということでですね、黒か白選べる権利が2人に当たりまして、でさらにですね、その方にはアンカーのね、こちらの充電器もセットでお送りしますので、ぜひねツイッターに応募してください。応募方法だったり詳しい条件に関してはツイッターに載せております。はい、ということで今回の動画は大新工業さんの工場に潜入して実際にオリジナルのトレイを作ってみました。またねデスク周りの商品いろいろ作っていきたいと思いますので、よかったらチェックしてみてください。はい、ということで今回の動画はこんな感じで終わりにしたいと思います。また次の動画でお会いしましょう。以上。わあ、帽子がありがとうございます。